綺麗な生活があります。タイムトラベルパーキングでマシンを見せていただいた、MGP のファーストライブですかね。ヨーロッパ、です。さっきのオオカミでね、スーパーカー好きになった皆さんにたまらないですから、まさにそのタイミングがストレートが走っています。で、エラーにビビで出て僕がアルファアルファですね。
なんかイメージカラーのような感じですね。ちょっと演出といいますか、ご写真出したのいいですよね。GTV と GTA とかね、そういったことが一番好きさあ、そして最終コーナーから次のカテゴリーの回し物となりますね。スカイライン軍団ですか？あ、そうですね。オバメンがかなり主張してますね。おい。この当時の人はオバメンが亡くなったんですよね。いいのつけたいな。それで水道回せるんですよ。本当に生産のした状態でオーバーベンダーつけてたけど、本当に憧れましたよね。イメージですよ。まずお前の。セランですね。やはりセランで。CM がね、良かったですよね。そして、これって生産会社にやりたくないんだよね。遊びがやってる一時に自分のエンジンがよく回りました。で、パブリカ S800。もう超燃費車でしたもんね。で、勝俣さんに素晴らしい方っていうのは、2000GT ですよ、2000GT。27トヨタが出てた。セリカの初期型のセリカですね。テールラブリと2つに分かれてる感じが。そして今度はリフトバック。リフトバックから GT が来ました。日本の初期のスペシャリティカーが来てますね。FT かな。そしてベレットだ。黄色いボンネットで、カラーボンネットいろいろありますけど、IFCC さあ、そして赤使いです。大好き。パレードの先頭車両が最終コーナーから行われます。中島大輔さんのテレビそして中島悟さんのテレビの地球が発進。
リコングラリーですから、皆さん、これだけ並ぶと壮観ですよね。ちょっと私、ささやかな願いがあるんですけど、明日にはできないです。月1回くらいやったりしないですね。でも今ちょうど一番今日も近づきますので、今は入れるみたいで。感動です、これ見たときに。ね、パレードにはいませんけれども、ロータスとかフェラーリとか、フェラーリさん 122、そしてテレルの6もありましたし、フォーミュラ1もすごく豪華な展開でしたね。今ちょっと、面白いことを思いついたかね、はい、これ、もし今、写真がデジタルの時代の中から、はい、フィルムがいくつあっても足りない状態ですよね、はい、デジタルになったらバシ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 言いますけど、36枚撮り、何通りいくのっていう感じですよね。しかも、動画でも簡単に見せれるわけですから。シーカーもかっこいいヘッドランプつけてきましたよ。シーカーのが最終コーナーから打ってまいります。やっぱりこの夕暮れにシーカーのヘッドライト気になりますね。最新のスペックを組み込んで、今、ツインクラッチとかって車多いですよね。それ最初に始めたのは、96の PDK なんですよね。ポルシェドッペルカップラン、要はダブルクラッチ、ツインクラッチっていう、それをつけていた当時のマシンですね。素晴らしいドライバーの皆さん、オーナーの皆さん、集まってくれてですね、なんかただひたすら感謝ですよね、そのイベントができて、そしてこれを見守ってくださったお客様、皆さんにも感謝です。なんか、ね、感謝の気持ちがいっぱいで、さっきの砂子さんの言葉を借りたらですね、キャッチメクシーだけしか、鈴鹿サートベンチ2016って感じですね。これは中野真司さんも姿見えますね。で、あとはなんかさっき